父ちゃん以外全員最初来や。来た？
写真撮って。撮ってるよ。渡していって、ここのパパさん、渡して。すみません。ステッカーもらってもらいます。すみません。はい、ありがとう。これでもほんならクラブすげえ。よろしくお願いします。食べましたね。お子さんにももらってきてもらって。お願いします。お子さんにも。お子さんもらってもらいたい。早くかけて。よろしくお願いします。一期の釣り日記を見ていただいてありがとうございます。三重の釣り堀にもいろいろ行ってみたいと思っています。これからもお願いします。